どんな感じで動いてんのかな。おお。根に入られました。おお、取れた。おお、これはおお、本命っぽいですね。根に入った瞬間ですね、なんか。うわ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 。うわ。でかい。取りましょうか。ちょっと待ってくださいね。ですね。ああ、でかい。こっち行きましょうか。うわ。おっ。いいよ。うわ。うわ。これだと思った。うわ。ガキですね。ガキか決めたのじゃないですかね、多分。決めたのかな、これ。決めたのでしたね。ああ、こんなやつしかいないんだな。
ぱりか。やっぱりか。またイラでしたね。これ本命ですね。カニでしたもんね。うわ、違った。危ないな。うわーの2の前だ。あー、ちくしょう。今のは入り方を本命かなと思ったんですけどね。こいつかよ。がっかり。カニだったからな。来るな。